はい、皆さんこんにちは。りなです。さかです。エイティブログです。メリークリスマス。今日は11月28日です。ドイツだと明日からクリスマスが始まりますよ。おかしいです日本で誰もいません。11月中にクリスマス気分始める人。私めちゃくちゃクリスマス気分だよ。わかりますか、この温度差クリスマスは何日ですか？12月25日。ピンポンピンポン。その前の日曜日から4週間を数えると、うん、明日29日はそのクリスマスの期間。ドイツ語だとアドベントで、一番ドイツのクリスマスに大事なのがクリスマスクッキー。ああ、そうだね。レナの家に遊びに行った時とかもテーブルにすっごい量のクッキー置いてるもんね。クリスマスクッキーで、それも今日からちょっと作りたいと思いますし、全部自分で作るのがめんどくさいから、うん、ドイツのスーパーで買ってもらって送ってもらいましたから、プレゼントボックスが届きましたそれもちょっと紹介したいし、で最後にいろいろ飾り物を買いましたので、これ何、漫画の中でしか見たことないよ。これ飾りたいと思います。何に使うのこれ。はい、やりましょう。飾り物をこの家をクリスマススピリットに大変身。じゃあこれはまずは、あ、こっち。あ、そういうこと。テーブルにかける。あ、これはまあまあおしゃれなんちゃう。そうでしょ。次はこのテーブルも大変身させる。ハッピーホリデーって書いてある。かわいくない。本当だ、ハッピーホリデー。ここにもう一個のテーブルがあるから。え、全部テーブルをクリスマスにしようとしてんの俺のオフィスデスクはやめてね集中できなくなった仕事に。へー、はい、ピロケース。これを変えるってこと。これを変える。あっちを変えた方がいいんじゃない。いや、それはもうなんかまあまあクリスマスっぽい。これいや違う、これはまあまあクリスマスっぽいでしょ。え、これみんなに聞こうよ。こっちとこっち、どっちがクリスマスっぽいですか。これコメントで多かった投票しましょう。これ割と大変だよこれどこで買ってんの。だいたいニトリで買ってるよ。クリスマスのものめちゃくちゃいいからすぐに売り切れる。これ昨日100円ショップで買ったけど。お、めちゃくちゃ良くない？ほんとだ。もう一個買ったから。は？え？なんで？どないすんの？ここにつけることを決めた。テレビの前に。よし、完成。エンジョイザホリデーって書いてある。最後なんですけど、この2つの靴下、ドイツだと12月の6日に特別な日があって、そこでチョコとか、あ、そこに入れるんだ。ナッツとかみかんとかを入れて、子供がそれをめっちゃ深いじゃんこれ。もらおう。いいじゃない、このやった。よし、はい、お、めっちゃいい。あ、いいんじゃない。うん、最後は一番メインのところだね。クリスマスツリーだね。そう、じゃあこれをちょっと作ります。できたね。でかいね。部屋が完成しました。クリスマス。ママから届いたいろいろのものをちょっと紹介したいけど、じゃじゃーん、いろいろ入ってますよ。シュトーレン、日本語で言ったらシュトーレンかな。どこのベーカリーでも売ってるし、カルディとかでも売ってるし、スーパーとかでも売ってるし、日本人はなんでかわからないけど大人気になって、最近どこにでも売ってます。これいろいろお菓子、クッキー的な、いろんなスパイスが入ったクッキー。タカ好きじゃないか。俺はあんまそのスパイスケーキ好きじゃない。それよくあるやつよね、人形型のチョコレート。そう、12月の6日にあの靴下に物を入れるの、いつもこれが入る。ドイツだと、まあ、いろんなブランドのチョコがあるんだけど、私はキンダが一番好き。これはアドベントカレンダー、1から24までの扉があって、それが12月1日から24日まで子供が毎日1個開けて、なんかのお菓子が出てそれを食べる。クリスマスになるまでカウントダウンするってことですね。そう、カウントダウン、それが一番の子供の楽しみ方。
クリスマスクッキー作りタイムです。今日はガタを使ったジャムが入ったクッキーの種類を作りたいと思います。バターからスタート。大量にバターを入れました。バターの量は、で今から大量に小麦粉を入れます。パウダーシュガー足して。ドイツのクッキーレシピはめちゃくちゃ簡単だよ。基本的に全部足すだけ。これはアーモンドプードル。プードル？うん、プードルって言われる。削ったアーモンドの粉。これもっと。最後はスパイスだけだよ。またタカは好きじゃない濃いスパイス。これクリスマスの味だし。うわ、本当だ。シナモンが好きでしょ。おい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 。見て、ちゃんとした生地になった。本当だ。で、今からはこれを冷蔵庫に30分寝かせる。あ、冷蔵庫に入れるんだ。そう。え？わかんない。なんかこの皿にくっついてみました。外せません。うわ、すごい。下、これが上、その間に後でジャムを、え、ジャム乗せてから焼くんじゃないの？今焼いちゃう、うん、今焼スタート。できました。見て、うわ、すごっ、めっちゃいい匂いするよ。でしょう。ちなみに、ちなみに、ちなみにラズベリージャムを見つけました。おめでとうございます、どこに売ってたの？トミツ焼き菓子専門店みたいな。ラズベリージャムが一番好きだから、なかなか日本に見つからないのがめっちゃ悲しい。1個目出来上がり。完成しました。はい、できました。美味しそうだね。そう、まだ1個も食べてないから美味しいかどうかわからない。めっちゃまずかったらどうする？泣く。大量に作ったよ。しかもこれだけじゃないからね。これだけじゃなくて、チョコのクッキーとこれコーンフレークを使っためっちゃ簡単レシピ。これ今年初めて作ったチョコオレンジのクッキー。それもまためっちゃ美味しい。これはタカが大好き。これめちゃめちゃ美味しいの。これココナッツの、ココナッツのこれジャムをパンパン乗せて、うん、もあの出来たてだからまだほのかにあったかくてうまっ、うん、はい、これでクリスマスの準備ができました。クッキーがいっぱいあってデコレーションも全部つけて、私の服もクリスマスっぽいっぽくなってきてるから、これでこの動画を終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタン押してください。まだチャンネル登録してない人は登録ボタン押してください。ではまた次の動画で会いましょうね。バイバーイ。